食べる。こんなに高いの？でも長いんだけど。中学校じゃん。眠りこけすぎじゃない？こんなことして大丈夫。猫だから。猫にしてもさ、しかもなんか息もゆっくりしてるじゃん。幸せそうになるね。ちょっとここピンクなの可愛くない？ここピンクなの。どうした？何の音？なんか積んでるんだよ、トラックが。まだやってんの？はんちゃんびっくりした。
ってるのかよくわかんないな。見て、うん、何これね、うん、うん、花ちゃんは可愛いんだ。花ちゃんは可